さんどうも、元気ですか？アリナジムちゃんはようこそ、アリナちゃんです。そしてぜひ、皆さんと一緒に今日、ビズの長い愛、ぜひ一緒にチェックしてみましょう。まあ、この曲知らない？いや、ちょっとだけ、イントロ聞いたいけど。はい。でも、タイトル、いいでしょ？長い愛、きっといい意味でしょ？まあ、なんとなくそういう気がするけど、確認しましょうね。一緒に。3、2、1、5。そう、イントロ。ピスのイントロ。紛らわしすぎ。いつもちゃんとわかるけど、なんとなく新しい曲を、私にとって新しい曲を見つけるときにすごくびっくりする。わあ。イントロから全然わかんない。次はこんな感じになる。あ、でもいいな。なんかかっこいい。もうかっこいい。いいなぁ。あ、すごい。あ、いや、本当にめっちゃかっこいい感じ。ビズの曲が、いや、本当にたくさんの曲、すごくかっこいい。ですけど、こんな感じの曲なんか、一番かっこいいみたいなレベル。まあ皆さん、言いたいこと、私の言いたいこと分かるかどうか、分かんない。うわあ、綺麗。なんかすごくいい感じ、かっこいい。あ、このライブもいいね。おお。ハーモニカとギターコラボ。すごい。わあ、
うわ、お。うわ、あ。ただ言葉がない。すごくかっこいい。あ、すごい。なんかめちゃくちゃパワフル、パフォーマンス、曲も。かっこよかった。いや、全部、最初から最後まで。めっちゃいい感じ。うわー。やっぱり、かっこよさのライブ、高すぎ。わあ、すごかった。めちゃくちゃ好き。めちゃくちゃ良かった。このパフォーマンス。そしてなんか、この曲、あまりライブでそんなにたくさんパフォーマンスしないみたい。ビズの二人。なぜかな？まあ普通にビズ、曲、すごい多い数だから、まあなんとなく、ライブで何の曲をパフォーマンスするのは、選ぶのはかなり難しいと思うけど、うん。まあね。皆さんも、きっと欲しいでしょ？なんか、すごく、長い、間に？なんか、久しぶりに、パフォーマンスしてなかったの曲、まだ、ライブで聴きたいでしょ？聞くといいな。いや、本当に。でも、今日も、また、すごくいい曲を発見しました。すごくいい曲。いや、本当。そして、パフォーマンス、すごくかっこよかった。はい。じゃあ、皆さんのコメント待ってます。どう思いますか、この曲のこと。パフォーマンス。いや、どこかのパフォーマンス覚えてないけど、すごくいい。まあ、多分このギターとハーモニカのコラボみたい。なんか曲の真ん中に、ちょっと最後の部分まで、なんか、シティバージョンであるかどうかわかんないけど、すごくかっこいい。なんか、もし、CD のバージョンでも、この、コラボソロみたいあるなら、すごくいい。なんか、こういう、ただ、メロディー、なんか、まあ、好きだから、いい感じ、すごく、なんか、テンション上がる。だから、CD であれば、いいな、でもなんか、自信ないね。まあ、その後で、ちゃんと、この曲見つける？まあ、CD で、聴く。まあでも長いね、このパフォーマンス。イントロから最後までほとんど7分だから多分指示場所にそんなに長くない。ちょっと残念。ああないね。まあ仕方ない。普通にライブパフォーマンスそうなんか、長い場所だったから、なんかただ今ビズのミュージキーとショートバージョンリアクションしただから、その後でなんか何かの長いパフォーマンス、まあなんとなく長いパフォーマンスを見て、すごくなんかいい感じ、なんか落ち着く、なんか安心できるね。だからショートバージョンすごく悔しい。特に好きな曲ならなんか面白いミュージキーなら、いや悔しいね。だから
例えばこのパフォーマンス、ショートバージョンだけだったら、いや、すごく嬉しいだったら、すごくかっこいいパフォーマンスだから、はい、なんかすごくたくさん話し始めたけど、ごめん、すごくいい曲、本当に気に入ってた。というわけで、皆さんのコメント待ってます。この曲のこと、このパフォーマンスのことどう思いますか？ぜひ教えてください。そして、新しいリクエスト、もしあるなら、ぜひコメントで残してください。ミュージックでも、ライブでも、普通にただ、曲でも、曲リアクションもするから。ぜひ、コメント待ってます。リクエストも待ってます。ありなちゃんでした。このレシピよかったら、グッドボタンも、シェアとチャンネル登録も、ぜひお願いします。バイバイ。